次に藤野康文君。日本共担当の藤野康文です。私も名古屋入管スリランカ人女性の死亡事件についてお聞きしたいと思います。そして先ほど来お話出ておりますが、山穴委員から大変貴重な指摘をいただきました。私もの議事録読ませていただきましたけれども、やはりこれ今市内委員から法務大臣への姿勢を問う質問ありました。同時に私もこの議事録読んで思ったんですが、やはりこれ立法府の矜持が問われているというふうに思います。午前中伊藤委員からもこの問題で質問がありました。で、委員長からもたびたびこの問題の重要性指摘をされております。まさに立法府としてですね、与野党を超えてこれはもう必要なんだということの判断をやっぱりすべきだと思うんですね。なぜそれができないのかと、この当時の質問者、これ与野党問わないわけでありますし、もっと言えばこの時は矯正局長とかですね、局長さんもご覧になってるんです。やはりこの法案審議とおっしゃるんですけども、法案審議をするっていうんであれば、それに関わるものはすべからくこれ見るべきだし、それほど大事な問題だというふうに指摘をしたいと思います。引き続きこの問題はもう野党協議になっておりますので、私も強く開示を求めていきたいと思います。その上で、今日はこの女性ですね、この方は同居していたスリランカ人男性から暴力を受けていたということが明らかになっております。DV 被害者なんですね。このことは中間報告からも伺えます。配布資料の1を見ていただければ、中間報告の3ページ左側では、恋人に家を追い出されてということを警察に出頭した経緯として入国警備官に話しているということが紹介されていますし、右側の20ページには仮放免申請の際にその理由書の中に暴力を受けている旨、そしてスリランカに帰ったらあなたに罰を与えるなどと書かれた手紙が届いたため、スリランカに帰国したくない旨などが書かれている、暴力という言葉が出てくるわけであります。で、配布資料2を見ていただきますと、これ報道ではよりリアルに報じられております。毎日新聞のオンラインの4月22日、これ A さんが先ほど言った仮放免申請の下書きに書いたものが報道されているんですね。黄色く塗っているところですが、私彼氏から長い間殴られた、犬みたいに家の中で怖くて待っていました、ビザがなく怖くて仕事を辞めていました、彼に家賃と食べ物のお金半分あげる、できなかったから私もいらないと言われた。もう一つは入管まで私に手紙来ました、彼すごい怒るとき厳しいになります、私がスリランカで探して罰やることと、あとスリランカにいる彼氏のファミリーのみんな、私帰るまで復讐やるために待っていることを書いてあった、こういうことなんですね。つまりこの方が DV 被害者であることは明らかだと思います。そして DV 被害者に対して法務省入管庁はどう対応するかっていうのは、これは2020年度版の白書、出入国在留管理白書を読ませていただいたんですが、ここの69ページにこう書いてあるんですね。2008年1月に、ちょっと略しますけど、DV 防止法の一部改正が施行され、これに合わせて法務省を含む関係府省で作成した配偶者からの防止および被害者の保護等のための施策に関する基本方針を踏まえ、出入国在留管理庁は08年7月、独自に措置要領を制定しており、DV 被害者を認知した場合の適切な対応を求めてきたとあります。入管庁確認しますが、こうした措置要領出されて対応してきたわけですね。出入国在留管理庁松本次長。お答えいたします。委員ご指摘の DV 措置要領というものを入管庁として作成をし、それに基づく運用をしておるところでございます。藤野康文君。実績をお聞きしたいんですが、入管庁をお聞きしますが、名古屋局において2017年18年19年の間、こうやってこの措置要領の下で把握された外国人 DV 被害者の数を
答弁ください。松本次長。お答えいたします。名古屋出入国在留管理局における DV 事案の認知被害者は2017年で22人、2018年が25人、2019年が22人でございます。藤野康文君。今答弁していただいたのは配布資料の3の、これ白書の数字であります。続いてその配布資料4をご覧いただきたいんですが、これが今答弁ありました法務省、当時ですけど2008年7月法務省入管局が策定した、いわゆるその DV 被害 DV 事案に関わる措置要領というものであります。これ基本方針というのが縦2のところあると思うんですが、基本方針には配偶者からの暴力は犯罪となる行為も主含む重大な人権侵害であり、人道的観点からも迅速的確な対応が求められていることに鑑み、 DV 被害者の保護を旨とし、在留審査または、ここは大事なんです、退去強制手続きにおいて DV 被害者本人の意思及び立場に十分配慮しながら個々の事情を勘案して人道上適切に対応しなければならない、こう書いてある。退去強制手続きなんです。まさに今回の手続きなんですね。で、1枚めくっていただいて共通事項というのがあります。ここの1のところに、在留審査または退去強制手続きにおいて DV 被害者または、ここも重要なんです、 DV 被害者と資料される外国人を認知したときは DV 事案の内容等について事情聴取を行うなどし、その事実関係を可能な限り明確にすると。そしてその下のところには、事情聴取は DV 被害者等の母国語を介する職員が行い、または DV 被害者等の母国語の通訳を介して行うとともに、柔和な態度で不安感を払拭するよう留意するものとするとあります。入管庁お聞きしますが、A さんは DV 被害者、または DV 被害者等を資料される外国人なんですね。で、この措置要領にある通り、入管庁として事情聴取、これ行ったのか。例えばその違反調査等の際に母国語の通訳、これついてたんですか。松本次長。お答えいたします。これまでの調査で判明している、把握している限りでございますが、まず亡くなられた方が警察から入管に引き渡された直後に行いました入国警備官による違反調査におきましては、新原語の通訳がついておりました。その後ご本人から1月4日に仮放免許可申請がなされまして、その中にご指摘のスリランカ人の彼氏から暴力を受けた旨の内容が記載されておりましたが、その頃以降に入国警備官からご本人と面接するなどした際には通訳という意味におきましては通訳にをつけて話を聞くということはなかった状況でございます。さらにご質問の亡くなるまでの一連の経過を通じて、ご本人について入管当局として DV 被害者に当たるものとして特別な対応を取ったという事実は認められていない状況でございます。藤野康文君。通訳がついたのは一番初めの時だけということでありまして、それ以降は特段の対応を取ったという事実は認められていないと。これ4月20日の池田議員の質問にもそう答弁されてるんですけれども、これですね、法務省そして名古屋局でも実際にこの措置要領に基づいて毎年20人以上の方をですね、こう DV 被害者として対応してきてるわけであります。で、この通達の中にもさまざまな形でですね、そういう手続きが準備されている。紹介したいんですが、この措置要領の4ページのところにあるんですけど、この退去強制手続き、まさに今回の手続きであります。で、ここの身柄の措置というところにですね、DV 被害者である容疑者に対して退去強制手続きを進める場合は、当該容疑者が逃亡または証拠の隠滅を図る恐れがあると仮放免することが適当でないとき、またはその他の理由で仮放免によりがたい場合を除き、仮放免、括弧即日仮放免も含むした上で所定の手続きを進めるものとするとあるんです。
まさに退去と強制手続きを進める場合でも、仮放免した上で当該手続きを進めろっていう措置要領にそう書いてあるわけですね。なんでこういう手続きはされなかったんですか。松本次長。委員ご指摘の視点から、あるいは亡くなった方の健康状態を踏まえて、なぜ仮放免をしなかったのか、その判断が適切であったのか否かというところを現在調査しているところでございます。藤野康文君。いや、今答弁その前にしましたけど、要するに DV 被害者としては対応していないと、特段の対応していないと、これが私はそもそもおかしいと思うんです。自分たちが決めたルールで仮放免して退去強制手続きやりなさいって言ってるわけですね。で、実際そういう実績もある。ところがこの事案ではそういう運営をしてないわけです。なぜなんですか。松本次長。お答え申し上げます。委員ご指摘の視点で仮放免をしなかったという評価につきましては、まさに今調査をしているところでございます。ただ我々の現時点で把握をしている限りでは、委員ご指摘の DV 被害者という認識で何らかの対応を取っていたという事実は現時点では認められないというところでございます。藤野康文君。いや、それ自身がですね、この要項に反してるんですよ。だってちゃんと調べろと書いてある。例えばですね、3ページ、1ページ、1ページでもいいですが、いくつもあるんです、これ、あらゆる段階できめ細かい対応を求めてるんですね。例えば1ページの、真ん中あたりですけども、その手続きにおいては、DV 被害者が心身ともに過酷な状況に置かれていたことに十分配慮し、DV 被害者の心身の状況等に応じて、きめ細かい対応を行うものとすると。そして地方局等は、警察、婦人相談所、NGO 団体等と連携を図り、そして通訳人の確保とかについて相互に協力するよう努めるものとするとかですね、要するにやっぱり DV 被害というのは大変深刻だと、こういう被害認識のもとにきめ細かい対応というのは自分たちで書いてるんですね。他にも例えば3ページの下のところには、この立証資料等の提出が不十分なまま、許可申請があった等があったときはっていう、その旨を付記した上で本省に請訓するっていう、これもあります。つまり DV というのは加害者が協力しないとなかなか明らかにならないケースもあるわけですね。ほとんどと言ってもいい。だからそういう立証資料の提出が不十分な場合であっても、本省と連携しろっていうことが書かれてるわけですよ。ですから DV 被害者と認識がなかったということそのものがこの事案で問題になるんですよ。そういう認識あるんですか。松本次長。お答えいたします。最初の仮放免申請で亡くなられた方が、先ほど申し上げましたような、その、被害を訴えられていたという事実を前提として、委員ご指摘の指針、あるいは繰り返し申しておりますが、亡くなった方の健康状態等を踏まえて、なぜ仮放免をしなかったのか、収容を継続したのかというところにつきましては、しっかりと検証しないといけないと思っているところでございます。藤野康文君。いや、検証というよりですね、理事会でもいろいろ容体が悪くなられたからのことはね、仮放免について問題になってますが、これ要するに法務省自身が定めているルールとの関係で私は聞いてるんです。で、それについては先ほど特段の対応してないっていう答弁、もう結論が出てるみたいなことを言うわけですよ。それ違うだろうと。中間報告によるとですね、2020年8月19日には逮捕して、翌20日には収容令書を発布して、翌21日には退去強制令書で収容してるんですよ。ほとんどその DV 被害者であるということを、きめ細かな対応という形でですね、やってる形跡が、中間報告が全く見られない。もともと私はこの段階でこの人は退去強制手続きに載せるにしろ、載せるべきじゃないと思うけど、載せるにしろ、仮放免すべきだったと
あなたたちが決めたルールに書いてるじゃないですか。なぜそうしなかったんですか。松本次長。お答えいたします。名古屋入管局が、その彼氏から暴力的な行為を受けているという点を認識したタイミング、さらにはそれを認識した上で委員ご指摘のような DV 案件という形で、対応を取っていない、その理由、あるいは繰り返しになりますが健康状態等を踏まえて、あるいはコロナ禍での対応という状況の中で仮放免をしなかった理由、相当性というところについて今調査をしているところでございます。不自然な質問だから全く答えてないです。大臣お聞きします。要するに法務省自身が出したこの措置要領が実践されてないわけですよ。この措置要領からすれば、私は仮に退去強制手続きに乗ったとしても仮放免されるべきだったと思うんです。大臣そう思いませんか。上川法務大臣。今のような状況がどうだったのかも含めて調査をさらに継続しているということでございますので、第三者の目線もしっかりと踏まえて、この点につきましても先ほど台の答弁のとおりしっかりと対応すべきというふうに考えます。藤野康文君。いやもう本当に一言というか、なんつうのかな、その自分たちが作ってかつ運用もしてるわけです。毎年20人以上の方がこうやって保護されてる、白書に出てるわけです。これは評価したいと思うんです。それがなぜこの事案でね適用しないのか、されなかったのか、いくら聞いてもわからない。その結果として命が失われてるわけです。この重みが大臣の答弁から出てこないと、極めて残念です。これ大臣、今後明らかになると思いますが、この自ら定めたルールが守られなかった、その結果人一人の命が失われたと、少なくともこの責任について大臣はどのようにお考えですか。上川法務大臣。今まさに調査チームがこの点につきましても調査をしているということでございます。今の委員のご指摘については、これはこの委員会の中でのご審議も含めて重く受け止めさせていただくところでございますが、今まさに調査をしているということでありますので、その調査結果、最終的な調査結果しっかりとまとめ上げると、このミッションしっかりと達成してまいりたいというふうに思っております。藤野康文君。配布資料の5をご覧いただきたいと思います。これは A さんと面会を重ねていた間野明美さんからご提供いただいた、亡くなられた石間さんご自身が書いた手紙やイラストであります。中間報告でも紹介しているのが1月27日の手紙でありまして、これが配布資料の5であります。黄色く塗っているところを紹介しますと、間野さん、私の病気全部終わりにして、ちゃんとテストもやって薬ももらって、ここで病気終わりにするように頑張って元気に間野さんのうちに行きます。間野さんに問題だと思いますが、問題あげたくないから、こういうものなんですね。一枚めくっていただきまして、配信の6はこれ中間報告では紹介してないんですが、同じ年の1月20日の手紙であります。左の上の方にですね、あなたの書いたの手紙見た、私嬉しいなりました、新原語頑張って書いてあった、綺麗です。これは間野さん、支援者の間野さんがですね、この亡くなられた方の母国である新原語で収容されている彼女に手紙を出された、そのことへのお礼なんです。その下には新原語でですね、いろいろ書かれている。そして右の方には、間野さん着物ってあります。着物って日本語で書いてあって、カッコローマ字で着物と書いてある。そして英語でジャパニーズトラディショナルドレス、着物好きですか、
私一回も着物をドレスしていない、一生に着物をドレッシングして2人で写真フォトをやりたいです。ちょっと下の方に行きますけど、真野さんのお誕生日の時11月23日カッコオンユーバースデー、着物を一緒にしているみたいです、できればね、こういう手紙なんです。そして配布資料の7ですけど、これがその手紙に添えられていた彼女自身が描いたイラストであります。おそらく彼女が着物を着ている。本当にですね、こういう方だったんだということが よくわかります。配信録戻っていただいて、下の方のやつですけど、こう書いてあるんですね。本当に真野さんと一緒にいろいろやると思っている時も心痛い終わるになります。多分心が痛いのが終わりになりますって言いたかったんだと思うんですね。真野さんありがとうございます書いてあります。そしてその下に、私のペインティング捨てないでね、真野さん私来たら見るできるね、こう書いてある。一緒に着物を着てこのイラストをね、一緒に見ることを願っていたけれども、その願いは叶わなかった。大臣、こういう方がですね、仮放免されずに死に至ったと。入管庁が自ら作ったルールを守っていたら、私はこういう結果にならなかったと。大臣遺憾というふうにこの間答弁されております。私は遺憾で済まないと思うんですね。私は心からお詫びすべきじゃないかと思うんですが、大臣いかがでしょうか。上川法務大臣。私はこの方の死亡が私どもの施設であったということについて、命を預かる施設でございますので、大変重く受け止めさせていただきまして、この事案につきましては、特に早い段階から調査をするよう指示をし、そして残災者の目線もしっかりと入れながら、特に体調が極めて厳しい状況まで至ってしまったということ。その間、医療ということ、また外の病院も含めまして、どういう状況なのかということを調査をしっかりとするということに力を入れるようにと指示をしてきたところでございます。私、遺憾という言葉を発したつもりはございません。大変重く受け止めて、命に関わること、そして亡くなられたということについては、大変重く受け止めさせていただいていると申し上げてきたところでございます。亡くなられた方、そしてまた遺族の方に対しましても、日本の中でこうした状況になったということについて、どんなに切ない苦しい思いをしていらっしゃるのかということを考えると、私自身も胸がいっぱいになります。心からのお悔やみとともに、二度とこうした事態にならないようにしていくためのしっかりとした調査を踏まえ、改善に向けて尽くしていくということが、極めて大事であるということであると同時に、真相を究明して、ご遺族の方にもお伝えするということ、このことは極めて大事なことだというふうに思っておりますので、その点につきましても、しっかりと調査を尽くしていくということが大切というふうに考えております。藤野康文君。時間来ましたけれども、要するに自らが作った DV 事案に関するルール、これも守れていなかったのではないかと。でどんな仮放免のルール、今日ちょっとできませんでしたけれども、配布資料でつけていたのは、仮放免の運用方針もいまだに黒塗り外さないんですね。どんな仮放免のルール作っていたのかは徹底的に秘匿すると。こういう入管庁にですね、さらなる裁量権限と罰則というものを与える、こういう改正案、これ絶対認められないと、このことを強く述べて質問を終わります。